します。ではですね、早速なんですね、モバイルプリのご紹介させていただくんですが、モバイルプリという製品と一緒に、ついてくるプロツールズ SE ですね、こちらが、今回ちょっとキーになるプロダクトになっていくかなと思っています。モバイルプリの方は、名前は多分ご存知かと思うんですけど、銀色 の小さいオーディオインターフェースですね、あちらの製品の、後継機種なんですね。まず今回の、お話の目的としましてですね、モバイルプリの存在意義の方ですね、どういうポジションなのかというところと、それから付属のプロツールズ SE の、機能ですね、どういうところが違うのかとか、あとこちらの製品を販売していただいた際にですね、その販売店さんにとっての、大きなメリットがあるんじゃないかと思いますので、そういったお話をさせていただこうと思っています。まずモバイルプリの方はですね、これ見ていただくと分かると思うんですが、モバイルプリの後継と考えるよりは、昨年に発売されて非常に人気になっています、ファーストトラックの方ですね、一番シンプルな M オーディオのオーディオインターフェースなんですけども、マイク1チャンネル、ギター1チャンネルだったんですけども、そちらの機能拡張版で、ファーストトラックプロよりは少し、機能が少ないバージョンになっていると、お考えください。こちらなんですけれども、もう書いてる通りですね、デザインとか洗練されているよっていうところもあるんですけれども、一番大きいところはやはり Pro Tools SE というですね、レコーディングソフトウェアを導入しましたというポイントになります。Pro Tools SE の方はですね、もう本当に説明書いらずでレコーディングができるというソフトになっています。それからサウンドクオリティに関しましても 24bit 48k ができます。レコスタのクオリティもこのぐらいでやってますので、問題ないクオリティが出せるかと思います。それから同時に2系統の楽器録音可能、これはファーストトラックの方がですね、発売になった時に非常に好評なハードウェアだったんですけれども、多くの声があったのがですね、マイク1個ギター1個なんで、ここにステレオの入力突っ込んでもいいのかという声が結構ありまして、それできなくはないんですけれども、ちょっと苦しい、要は両方のボリュームをかなり調整しながらやっていただく形になってしまうので、そこはですね、ライン入力を別系統で設けてますので、例えば DJ の方ですとか、それから、その直接 CD から音を取られるとかですね、そういった用途でも使えますし、当然ステレオのシンセの方ですね、そちらのアウトプットをさせるようになっています。あとはこのデスクトップにこのノブを配置しているというデザインですね、これも、どうしてもモバイルプリの方はですね、値段は安いめの初心者向けのラインになりますので、場所をあんまり取ってないユーザーさんが多いので、こういった形で上に配置すると非常につまみの方も操作しやすいですし、何が何のつまみなのかも分かりやすくなっていますね。それからあとはタンタム電源の方、当然ながらついています。こちらが、フロントパネルですね。1ちゃん2ちゃんのインプットのセレクターですね。これ背面がラインになってるんですね。背面見てみましょう。背面の方もこんなにシンプルになってますね。であとファーストトラックとの変更点で、ファーストトラックの通常版の方 RC のケーブルだったんですね。ちょっとこちら RC だとやはり見た目があまり楽器の機材っぽくないので、こちらはオンのアウトになってますし、それから、ラインのインプットの方もこんなに同じ形になっています。あとはシンプルにファンタム電源のオンオフだけここにつけました。もう USB 電源を挿したら電源は入りっぱなしの状態ですね。それから、こちらがですね、Pro Tools SE ソフトウェアですね。ちょっともうパッと見で分かると思うんですけれども、今までプロツールズエッセンシャルというソフトが付いていたんですけれども、そちらと大きく異なっています。まずプロツールズの単なる機能縮小版制限版ではなくなりまして、実際にアイコンとかですね、この辺の数も変わってますし、機能面でも変わっている部分が多いですね。あとこの辺よく見ていただくと、もう、ミキサーの画面がなくなりまして、ミキサーのフェーダーがここに埋まっているような状態ですね。プロツールズでも実はこういう状態にして作業されている方が今増えてきてまして、このような形でも作業ができた方が、要は初心者の方はですね、ミキサーの画面と編集の画面を行ったり来たりしながら音量の調整をするという作業はあんまり馴染みがないので、こういった形でもうその場でこのトラックの音を下げようと思ったらこれ下げれば下がるような、シンプルなインターフェースになっています。ここら辺もボタンの配置がもう本当に必要最低限のものだけを出しているので、このボタンなんだろうというようなことに迷うこともないですね。ここら辺ももうすっきりさせていただいてますね。競合製品が、多数あるジャンルですよね。1万円ぐらいのオーディオインターフェースって今かなり競合のメーカーさんもいろいろなものを、展開されてるんですけれども、そういった競合製品と比べたときに、明らかにここが違うぞというところですね。単なる機能制限版ではないプロツールズ SE、 こちらちょっと詳しく後ほど解説いたします。それからここも重要ですよね。業界標準プロツールズソフトウェアを対応できるオーディオインターフェースです。
それから学習機能というものが入っています。これはプロツールで SE の機能なんですけれども、こちらの機能で DTM の人をマスターできるようになっているという機能なんですね。まあ、この価格帯として見たときにですね、非常にオーディオインターフェースの質も高いという自信はあるんですが、それだけではなくプロツールにも対応してますよというところが、やはり他社の、同じ価格帯のものではできないラインになってきているのかなと思います。ランチデート、本日ですね、ランチしておりまして、お値段の方がファーストトラックがだいたい1万円強、1万2000円ぐらいのところなんですけども、プラス3000円で、お話ししました通り、チャンネル数が1個ずつ増えているような形になっています。このような形で、ポジショニング、モバイルプレイヤーのプロツール SE なんですけども、ミュージシャン、エンジニア、DJ、まあ、どなたでも使えるタイプのインターフェースになってまして、こちらの DTM の入門機でありながら、プロツールズを SE を使いまして、まあ、将来的にはプロツールズの HD ですとか上の機材を使えるようになるためのですね、育成的な側面を持っています。プロ音楽業界に育成バンドと書いてるんですけども、そのような形で、単なる値段の安い入門製品ではなくて、育成していくようなプログラムの中に含んでいるんですね。はい、まずインターフェースの方のまとめです。24bit48k の、ツインツーアウトっていうところですね。まあ、これはもう見たままです。それからファンダム電源が入っていて、ダイレクトモニターのボタンもあります。ダイレクトモニタリングも可能です。それからあのラインアウトのもついてます。ラインイングもついてます。ヘッドホンと、それから USB バスパークですよと。はい、でインターフェースのシステムよく、まあ、これはあまりこだわる必要ないかもしれないですけど、一応、まあ、ペンティアム4から使える、それから G5 から使えるオーディオインターフェース。ただ、プロツールズ SE の部分はまたちょっと別のシステム要件がございますと。ね、もうご存知の通りのプロツールズで最大24トラック、内訳としては16オーディオトラックと8バーチャルインストゥルメント。まあ、ちょっと無料ソフトでももっとチャンネル数多いのあるよという方もいらっしゃると思うんですが、あえてこういうふうに制限をかけることで、あの上のバージョンはやはりちゃんと買っていただきたいので、そこはですね、制限を設けさせていただいております。統合型の学習ツールですね、先ほどご紹介した、インスタレーションも入ってますので、その辺も便利になっています。あとはバーチャルインストゥルメントは音色で100種類ですね、入っています。それからリバーブ、EQ、ギターアンプとかそういったものも普通に必要でしょうというものが入っています。あと、そうだ、同時録音トラックですね、これ2チャンネルなんですよね。で、システム必要要件ですね、ここは一応ちょっと押さえていただきたいのが、やっぱりマルチコアプロセッサーですよという形にはなっています。まあ、もう今普通に買うとセレロンとか以外買った場合 Windows でもマルチコアですし、Mac なんかはもうマルチコア以外のものは売ってないと思いますので、まあ、問題ないとは思うんですけれども、一応例えばすごい何年も前の Windows まだ使ってるんですという方はちょっと気をつけていただいた方がいいのかなと思います。なんかハードディスクと5400回って感じですね。ちょっと普通のプロツールか、はい、これはもう緩いですよね。7200が普通のプロツールだと、まあ、推奨条件になってますけども、ノートパソコンでも全然大丈夫ですよね。それからあとは、まあ、細かいところだと Windows 7の方もですね、64bit まで大丈夫ですよと。ただ 64bit やるときはメモリーにが推奨しています。こちらが M-Powered と Pro Tools SE の比較表です。まず、レコーディングできるトラック、同時トラックは SE で2トラック同時まで、 M-Powered だと18トラック同時可能です。トータルのオーディオトラック SE は16トラックまで、エンパードは48ですね。バーチャルインストゥルメント SE が8、エンパードは32、オーディオのエフェクトの数ですね、ここもかなり違います。20と70ですね。それからバーチャルインストゥルメントのサウンド、まあ、プリセットの音の数ですよね、これ100種類ともう何千とありますよという違いがございます。あとはオーディオループの方も3ギガ最初から入っているんですけども、エンパード買うと8ギガ最初から入っています。DTM をやってせっかく始めていただいたのに、なんだもうよくわかんないからやめたとこう挫折しちゃうような方をなるべく減らしまして、要は音楽のセンスさえあればどんな方でも DTM を習得できるような、そういうものを用意させていただけたんじゃないかなと思っています。そういった形です。とにかく簡単です。それから間口からプロツールで入っていってください。その先はもうプロの世界まで、一直線でいけますので、そのような形でプロツールズ SE とモバイルプリのご紹介の方からいただきたいと思います。